効果音を探すの大変じゃないですか？動画や SNS に使うユニークな効果音欲しいと思ったことありませんか？でも自分で録音したり素材サイトを探すのって意外と面倒なんですよね。そこで大注目なのが音声 AI イレブンズラボ。この AI なら言葉でリクエストするだけで自由自在に効果音を作成できます。入力するテキストは英語である必要があるので、チャット GPT などを用いて欲しい効果音を英語で表現しましょう。しかも他のクリエイターが作った効果音も検索してすぐに使えてしまいます。例えばゲーム関係の音や猫の鳴き声、水の音などダウンロード数が多いもので探すこともできます。こういう効果音が欲しいんだけどな、フリーサイトで見つけられないなを解決してくれるイレブンラボ、ぜひ試してみてね。